くしゃみした時、日本だと誰か噂してるって言うじゃない。あるあるなのだ。でも、海外だと意味が全然違ったりするのよ。くしゃみは万国共通じゃないのだ。英語圏だと、ブレスユーって言うでしょ。お大事にって意味だけど、由来は悪霊よけの名残なの。くしゃみで魂が抜けるって信じられてたのだ。そうそう、中世の迷信ね。日本の噂話よりスケール大きいのだ。ドイツだと、健康でありますようにって意味の言葉をかけるし、国ごとに違うわ。海外旅行で無言だと失礼になるのだ。場合によってはちょっと冷たい印象になるかもね。文化って面白いのだ。